さあ部屋の状態がどうなのか。こういう感じになるのかちょっとずつ食べてね。おい、食べたの？ただいま。チュールあげようか。靴の匂いが。
二足なわ。はい、こっちこっちこっち。はい、はい。あ、やめて。よ。戦いだから噛まれる前に